TBS 子ども音楽コンクール、本日は佐野地区大会お疲れ様でした。今日はリハーサルから舞台袖で見させていただいてたんですけども、皆さんの音がどんどん温まっていって、本番が一番こう一体感のあるバシッとした演奏をされているのがとても印象的でした。素敵な演奏をありがとうございました。さて、本日で全ての地区大会が終了しました。次は12月から東日本優秀演奏発表会が行われます。出場が決まっている皆さん、おめでとうございます。そして残念ながら進むことができなかった皆さんも、来年度の子ども音楽コンクールでお待ちしています。皆さんの素敵な演奏をまた聴けることがとっても楽しみです。またどこかでお会いしましょう。